ようと思うんですけども、5歳の頃までこの辺で育ったんですけど、奈良県の名物を今回買ってきたんですけども、八木駅の近くに店があって、だんご庄さんの団子にきな粉をまぶすちっちゃい団子なんですけど、1本70円ですね。映ってるのかな、よいしょ。4本買ってきましたね。草野球とかしてるんですけど、その中でこんなんですね。5個ついてます。いただきます。団子庄さん、いただきます。美味しいですよって教えてくれたんですけど、皆さんもね、奈良県来たら一度だんご庄さんの団子を食べてみてはいかがでしょうか。ということで、周りいっぱい人がおるんでね、ちょっと恥ずかしいんですけどねここでね、久しぶりのお菓子レビューを終わろうと思います。美味しい。